はい、皆さん、こんばんは。よろしくお願いします。はい、皆さん、よろしくお願いします。はい、皆さん、よろしくお願いします。ルミオです。はい、皆さん、聞こえますか？大丈夫ですかね？はい。ネットのカクカクしてないかな。ネットの動きがちょっと悪いような。します。大丈夫かな。はい、皆さんこんばんは。レミオです。さあ、今日はですね、とてもちょっと面白い内容についてね、お話ししていきたいと思いますね。はい。動いてるかな。はい。あ、どうだ。はい。はい、坂部さん。はい、坂部さんよろしくお願いします。若月さんよろしくお願いします。はい、三輪さん、他の方。はい、ちょっと今、携帯の方で皆さんのコメント見ておりましたね。めっちゃ流れが早いんで、ちょっと、あれね、ちょっと動画とも、なんかね、動画、ちょっと雪のあれかな、雪の影響かな。ちょっと福井はね、めっちゃ雪降ってるので。はい、お風呂の中からこんばんは。よろしくお願いします。はい、月野さん、こんばんは。よろしくお願いします。三輪さん、こんばんは。よろしくお願いします。森さん、こんばんは。よろしくお願いします。あ、近藤さん、よろしくお願いします。あ、ハンセンさん、こんばんは。よろしくお願いいたします。はい。はい、そうですね。ありがとうございます。はい。土田さん、こんばんは。よろしくお願いします。田村さん、こんばんは。よろしくお願いします。はい。アミさんですね。こんばんは。よろしくお願いします。マキさん、こんばんは。よろしくお願いします。はい。増田さん、こんばんは。よろしくお願いします。はい。トスさん、おお、こんばんは、出会いました。ありがとうございます。はい、田中さん、こんばんは、よろしくお願いします。はい、今日は福井はね、結構雪で言うと、なんかこう、水気のある雪なんで、そんなにめちゃくちゃ溜まってることはなく、パシャパシャしてる雪ですね。はい。まあ、今日の夜からちょっと、また積もるらしいので、明日の朝になるとまた、なんか、20センチ、30センチ積もるんじゃないですかね。はい、二方さん、こんばんは。よろしくお願いします。樋口さん、こんばんは。よろしくお願いします。はい、さあ、今日はですね、皆さんね、ちょっといつ、これを話そうかって思っていた内容なんですね。今日はね、週末が始まる、その始まりとなるときに、その世界情勢がある兆候を出すんですけれども、まさにその兆候がついにやってきたというところなので、はい、もちろん今日僕はお話しする内容を信じるかどうかっていうのは、皆さんにお任せしますけれども、もうすべてこの聖書に書かれてあります。ねえ、本当にね、え？みたいな。はい、え？っていうような内容でございますのでね。これからどうなるんだろうかなという感じで、このコロナが始まって、このあと10年ぐらいかな、みたいな感じで。もちろん、いつ来るかっていうのはわからないですよ。その週末っていうのは。週末っていうのはいつ来るかわからないんですけれども、神のみぞ知るなんですけれども、いやー、この10年ぐらいかなと思っていたら、なんとなんとその兆候が、もうびっくりするぐらい始まっちゃったので、いや、これね、多分ね、皆さんね、もう本当にね、聖書の神を信じていない方は、もう本当にね、今のうちに信じてください。これを言うとなんか宗教の勧誘みたいな思っちゃいますけれども、本当にね、本当、信じた方がいいと思います。信じた方がね。信じると天国行けるので。あ、こんばんさん、こんばんは。よろしくお願いします。はい、樋口さん、こんばんは。よろしくお願いします。はい、道場さん、こんばんは。よろしくお願いします。はい。溝越さん、はい、かおりさんですね、こんばんは。よろしくお願いします。はい、あ、なおみさん、こんばんは。よろしくお願いします。はい、るいさん、こんばんは。よろしくお願いします。はい、という感じでね、ちょっと始めていきたいと思いますね。今日は内容としましては結構、重くて、で、ぜひね、今の世界情勢と、全部照らし合わせて、見ておいてくださいね。本当に、
えっというような感じのものがもうまさに今始まろうとしているので、ぜひちょっと気をつけながらという感じですね。皆さん気をつけながらね、ぜひこの今からの世の中の動きを見ていってくださいね。はい。はい。はい。あ、皆さん、あ、森口さん、あ、夫婦揃って視聴します。ありがとうございます。はい。沖野さん、こんばんは。よろしくお願いします。はい。はい。細沼さん、こんばんは。よろしくお願いします。はい。ちょっと、これ流れが早いので、ちょっとお名前、もし呼んでない方がいたらごめんなさいね。はい。皆さん、ご覧になっている皆さん、こんばんはです。はい。じゃあ、今日。まずですね、今日の内容としましては、今の世界情勢を見ていただいて、まあ、実はね、週末、いわゆる、まあ、世の週末、終わりがやってくるという、まあ、兆候っていうのは出ましたよっていうお話なんですよ。で、いわゆる聖書の中にはですね、聖書の中には、まあ、皆さんあんまりちょっとご存じない、聖書あんまりちょっとね、触れてない方はもしかしたらちょっとご存じないかもしれないですけれども、聖書の中には、そのいろんな国があるじゃないですか。いろんな国の、例えば滅亡したり、起こったりとかというのに関する予言っていうのは結構数多くあるんですね、実は。で、今までの過去のものについて、過去のものについて一つ残らず成就してます。はい。もうそれこそ、ノストラダムスの大予言みたいな、あんな感じの、アバウトな感じではなく、もうはっきりと書いてある。はっきりと書いてあるのを、もうとにかく、まあ、皆さんがどう信じようが、わからないですけど、とにかく今から以前、この今日から以前に関する、予言っていうのは、一人残らず、一つ残らず、成就してるっていうことなんですよね。例えば古代、本当に古代に遡ると、古代バビロンの都が、まあ、廃墟化していくの話とか、あと都市国家の、ツロっていうのがあるんですけども、それが没落していく話であったりとか、バビロン帝国滅亡後のメド、ペルシャ帝国ね、メド、ペルシャ帝国、あとギリシャ帝国、そしてローマ帝国の、まあ、出現、そして没落、ね、消えていったことね。で、あとローマ帝国の時代に、キリストが降臨されると、降臨っていうか降誕とか誕生されることとか、あとイスラエルの民族のね、保守だから奴隷になってしまった保守とその回復、ね、でその他たくさんあるんですよ、この聖書には。で聖書にはさらに、いわゆる未来の世界の帝国のことについて、予言してるんですよね。で、それは何かというと、いわゆる世の終わり。で、世の終末。これが間近に迫った時代における世界帝国に関する、予言が書いてあるんです。予言が書いてある。ただし、聖書の言うね、この世の終末というのは、何もかもなくなってしまうということではないんですよ。まあ、以前も何回かその終末のお話をさせていただいたと思うんですけども、終末っていうのは、ある意味全ての悪が消えてしまう世の中なんですよね。だから、皆さんが思う世の終末っていうのは、人類が全部消えて、全てがなくなってしまうということではなく、はい、全人類滅亡の時ではないということなんですよ。全人類滅亡の時ではないんですね。で、いわゆる、この終末というのは、この世界が改まる時、世界が改まる時、これを意味してるんですね。はい、これとても大事ですよ。世界が終わるじゃなくて、世界が改まる時なんです。改まる時、はい、改まる時ね。つまり世界が、末期症状にこう覆われて、人類が出口を失う中にね、失う中で、神が世界に介入してきます。そして世界を根本から作り直してしまうっていう意味なんですよ。世が改まる時っていうのは。で、この終末の末期症状の時代に、世界を揺るがす一つの巨大帝国が出現します。さあ、この国は、それはどこの国でしょうかというお話を今日ね、
させていただきたいなと思いますね。で、この出現の予兆というのはもう始まりました。もうはっきり目に見える形で始まりました。で、これはなぜ今日このお話をしているかというと、この予兆をつかむことで、いわゆるこれから激動の時代に生きていきます、私たちは。で、この激動の時代に生きる私たちにとってとても大事なことなんですよね、これを知ることっていうのは。なので、今日はそのお話をねしていきたいと思いますね。まあ、いわゆる終末の末期症状の時代に出現するというふうに聖書で予言されている世界帝国とは何なのか、ここをねちょっとね皆さんにね皆さんにこう紐解いていきたいと思います。で、実はですね、終末の世界帝国というのは、いわゆる復興、例えば復興支援の復興あるじゃないですか。例えば地震のあった国を復興するっていうのは、復興ローマ帝国として現れるというふうに聖書に書かれてある。聖書に予言されてるんですね。OK ですね。終末の世界帝国は復興ローマ帝国として現れるんです。これは聖書にはっきりと予言されています。で、ローマ帝国といえば、古代の帝国なんですよ。今はもちろんローマっていう、イタリアのローマっていうのはあるんですけれども、ローマ帝国というと、これ古代の帝国なんですよ。で、それとっくの昔に滅びたんですよね。で、これ滅びたんですよねというふうに思ってる方多分多いと思うんですよ。確かに、ローマ帝国自体はなくなってる。でも確かに2000年前にイエス・キリストがこの地上にいた頃には、存在したその古代、ローマ帝国というのは、395年に東西に分裂した。東と西にパーンと分裂したんですね。分裂をしたんです。で、いわゆる西ローマ帝国と東ローマ帝国になったんですね。こう二つに分かれて。まあ今の朝鮮みたいに、北朝鮮と、もともと朝鮮だったんだけれども、北朝鮮と韓国になっちゃったとか。まあ昔で言うとドイツ、西ドイツ、東ドイツみたいな感じですね。いわゆる昔のローマ帝国は、395年に東西に分裂した西ローマ帝国と東ローマ帝国で、そのうちまあちょっとね、もしかしたら分かりにくいかもしれないんで、もし書くものがあったら西と東みたいなちょっとこう書いていただいて。で、この西ローマ帝国というのは5世紀にですね、ゲルマン民族が侵入したんですよ。で、そこで、滅びたんですよね。西ローマ帝国というのは5世紀に。で、この西ローマ帝国の滅亡した後、残っている東ローマ帝国ありますね。この、東ローマ帝国の首都がコンスタンチンノーブルっていうんですよ。ね、ビザンチウムっていうのを言うんですけれども、このコンスタンチノーブルね、コンスタンチノーブルっていうのが、いわゆる第二のローマと呼ばれるようになったんですね。第二のローマ。だから、東ローマ帝国の方は、その後、1000年間ぐらいずっと続いたんですよ。で、1453年までずっと続いてて、その後滅びたんですね。だから、これで、ローマ帝国はこれで終わった。というふうに多分、皆さん思ってると思うんですよね。でも、終わらなかったんですね、実は。終わらなかったんですよ。ローマ帝国は、その後も、いろんな形を変えて、生き延びてきたんですよ。例えば、西ローマ、一番最初に滅びた西ローマ、この西ローマの、西ローマ帝国の滅亡した後に、ヨーロッパにおける最大の王国に成長した。これがフランク王国っていうんですね。このフランク王国って、いわゆる今のフランスなんですよ。フランク王国というのはフランスなんです。このフランク王国はチャールズ大帝の時代に、この領土はほとんど西ローマ帝国のいわゆる丘陵に、昔の領土に匹敵するほどになって、で、彼は800年に、ローマ皇帝の帝冠を受けたんですよ。だからローマ皇帝としてこの冠を受けたんですよ。で、これは、いわゆる西ローマ帝国の復興というふうに見られたんですね。で、その後、フランク王国の後も、962年にドイツのオット一世という人がね、
神聖ローマ帝国というふうに呼ばれる巨大な国家を立ち上げたんです。これもしかしたら知ってる方いるかもしれないですけど、ね、神聖ローマ帝国と呼ばれる巨大な国家を立ち上げた。で、この神聖ローマ帝国は1806年に至るまでですね、1000年近くずっと続いた国なんですよ。で、その2年前かな、2年前の1804年、ね、これフランスのナポレオンっていうのは、いわゆるローマ皇帝の、この帝冠ですね、これ冠。冠を自分自身でかぶって、これ知ってる人多いと思うんですけども、これ自分でかぶってローマ帝国の皇帝の地位についたというふうに言ったわけなんですよね。はい、大丈夫ですかね。なんか回線が不安定、バチカンテイク、大丈夫ですか。はい なんか雪なのかな、雪の影響で多分とね、ちょっとご了承くださいけど、またちょっと聞き逃した部分があったら、また後でちょっと見返してください すいません。はい。で、20世紀に入っても、いわゆる皆さんご存知のナチスドイツのアドルフ・ヒトラーが、いわゆるゲルマン民族の帝国であった神聖ローマ帝国は、ね、再興されなければならないというふうに語ったんですよ。OK。だからゲルマン民族の帝国であった神聖ローマ帝国は再び国として成り立たないといけない。だから起こそうということなんですよ。だからローマ帝国を再度復興しようというふうに言ったんですね、ヒトラーが。だからここまではいわゆる西ローマ帝国の末裔に関して、末裔の人に関してのことなんですけれども、じゃあ一方東ローマ帝国の末裔についてはどうかということなんですよ。で、1453年に東ローマ帝国が滅亡した後ですね、モスクワありましたね、ロシアのモスクワ大公国は東ローマ帝国の跡継ぎを主張したんです。私たちは東ローマ帝国の、末裔なんですよというふうに主張しだしたんですよ。で、モスクワをいわゆる第3のローマというふうに呼んだんですね。で、ロシアの帝国たちもモスクワを第3のローマというふうに呼んでいたんです。で、ロシア大公っていうのは、ロシアのね、お偉いさんのロシア大公っていうのは、ローマ皇帝の称号であるカエサルの変形であるツァというのを称号として使っていたんですよね。20世紀の、ね、ロシア人の映画監督の、ね、セルゲイ・エイゼンシュタインの映画で、20世紀入ったので、もしかして知ってる方がいるかもしれないですけども、イワン・ライテという映画あるんですけれども、その映画の中に、ね、こんなセリフがあるんですよ。2つのローマ、ローマとコンスタンチノープルね、これ2つのローマというのはローマとコンスタンチノーブル、いわゆる東ローマ帝国、西ローマ帝国、ね、この2つのローマは倒れ、第3のローマは立ち、第4のローマは存在しないというセリフがあったんですね。で、第3のローマって何かというと、いわゆる先ほど言ったモスクワです。モスクワね。で、このモスクワが第3のローマという、この概念というのは、ご存知の方もいるかもしれないですけれども、小松さん、ヨーロッパ史の年表を貼っておくので、皆さんご参考になれば。ああ、ありがとうございます。いや、優しい。マキさん、ああ、全然全然、後で大丈夫ですよ。ありがとうございます。後でぜひね、ゆっくり見てください。ありがとうございます。いわゆるモスクワは第3のローマっていう概念というのは、実は現代、今のロシアにおいても非常にね、強く、息づいてるんですよね。下本舞さんの、法政大学の下本舞さん、下本舞さん、教授なんですけれども、その本にね、多分本屋行ったら多分あると思うんですけれども、だからちょっと前の本だったから、ちょっと置いてるかどうか分かんないですけれども、宗教地政学から読むロシアっていう、第3ローマを目指すプーチンっていう本があるんです。で、その本によれば、今のロシアをね、その理解、今のロシアをどう理解するかっていう、その鍵っていうのは、いわゆる
モスクワは第三のローマという世界観というのを理解すれば、今何を目指そうとしているのか分かるわけなんですよ。つまり今もロシアに息づいている大国主義ですよね。あのロシアというのはいわゆる大ロシア、大きいロシア、この大ロシアを目指す今日のね、ロシアの世界戦略っていうのは、いわゆるローマ帝国の復興、これを目指したものなんですよ。だから実際最近、ちょっと前にそのロシアのね、あのサンクトペルブルグにはですね、そのローマ皇帝の姿をしたプーチン大統領のね、銅像も建てられたんですよ。なので、いわゆるこのようにローマ帝国っていうのは、今も特にロシアにおいてね、しっかりとね、息づいてるんですよね。ね。あの、そう、ちなみにロシアってどれぐらい大きいか分かります？皆さん。世界、あの、そんなにしっかりと、まあ、しっかりと見たことある方なら、そうお分かりだと思うんですけど、世界で一番大きいんですよ、ロシアって。ね、その、これ見てください、この緑。この緑の、緑ですよ、これ緑。この緑のここが、ここ、これ全部ロシアですからね、これ。これ全部ロシア。アメリカよりもでかいし、ね、土地もなんか、ね、すごいでかいんですよね、ロシアって、ね、はい、これまたちょっと後で使いますね。で、あのいわゆる聖書の予言、聖書の予言では何て書いてあるかというと、ね、じゃあ、まあ、どのような意味で復興ローマ帝国が世界を揺るがすその終末の時代の巨大帝国として現れるんでしょうかというところが気になると、なるところだと思うんですよね。でローマ帝国に関する予言というのは旧約聖書のダニエル書に出てくるんですよ。あの聖書を持っている方であればぜひ、ね、見ていただきたいんですよ。ダニエル書、聖書のダニエル書です。ダニエル書というのはににその、ね、ユダヤ人が、古代バビロン帝国に保守になっていた時代、これ紀元前6世紀の時代にユダヤ人ダニエルが、書いた予言書なんですね。このダニエル書というのは、でこの予言において、ローマ帝国はこのバビロン帝国、またその後のメドペルシャ帝国ですね、メドペルシャ帝国、そしてギリシャ帝国に続く第4の国として示されているんですね。これあのダニエル書の2章40節に書かれてあります、ね、あの例えば、ダニエル書2章の40節に、第4の国は鉄のように強いでしょう。それは分裂した国、その国は一部は強く一部は脆いでしょうというふうに書いてあるんですね。でその通り第4の国のローマ帝国はそれまでの帝国に比べて鉄のような比類のない強さを見せた国だったんですよ。ですごい勢い、もう破竹の勢いで、あのその諸国をね征服していったんですね。でしかしそのローマ帝国もやがて 東,、ね、あの東西に分裂で、西ローマ帝国は5世紀、ね、あの滅んだんですけれども、一方東ローマ帝国はその後約1000年も存続したわけなんですよ。で預言者ダニエルはさらにこのローマ帝国時代にイエス・キリストがその生まれるということも預言してたんですね。であのダニエル書2章44節にこれらの王たちの世に天の神は一つの国を建てられました。それはいつまでも滅びることがなく、その国は立って永遠に至るのですというダニエル書2章44節に書いてあるんですね。で、このダニエルはいわゆる神に属する王国、すなわちキリストを信じる人々をその民とする国がキリストによってローマ帝国の時代に建てられるというふうに予言したんです。はい、これダニエル書22章34節をちょっとご覧になったらいいと思うんですけれども、これはあのいわゆるキリスト教会、いわゆるキリスト教会とそれに属するキリスト信者が全世界で起こされていったことによって成就するんですね。でダニエルはその後の予言においてはこの第4の国はさらにこの終末時代の終わりの終末の時代の、事柄に非常に深い関係を持って持つっていうふうに言ってるんですね。でダニエルはその予言において第4の国のこのいわゆる終末における姿を第4の獣、第4の獣と呼ばれるいわゆる象徴的な幻の中で見ているんですね。で彼が幻の中に見たという第4の獣は、ダニエル書7章7節書いてあります。
恐ろしい、ものすごい、非常に強いもので、大きな鉄の歯があり、その前に出たすべての獣と違って、銃の角を持っていた。10個の角を持っていた。というふうに書いてあるんです。で、この銃の角を持つという第4の獣、この幻の意味は何かというと、いわゆるその第4の国、でローマ帝国というのは終末の時代に復興ローマ帝国として現れ、10カ国の同盟国を従えているということなんですよ。はい、すごく大事ですよ、ここ。すごく大事なんで、もう一回いきますよ。第4の獣の幻の、意味は、その第4の国。第4の国は、まあ、いわゆるローマ帝国は、終末の時代に復興ローマ帝国として現れて、10カ国の同盟国を従えているということなんですね。第4の獣は地上の第4の国である。ね、第4の獣は地上の第4の国である。これはすべての国と異なって全世界を併合し、これを踏みつけ、かつ打ち砕く。銃の角はこの国から起こる10人の王であるというふうに書いてあります。だから第4の獣というのは第4の国。ね、それはイコール、ローマ帝国は終末の時代に復興ローマと帝国として現れて10カ国の同盟国を率いるということですね。で、このことはヨハネの黙示録でも予言されているんですね。で、黙示録によれば彼らの復興ローマ帝国と10カ国の同盟国は、いわゆる黙示録17章13節にこう書いてあります。心を一つにしているというふうにされているんですね。心を一つにされている。ね、じゃあこれはどこの国かということなんですよ。どこの国かということです。で、復興ローマ帝国というのは、ね、あとともにね、その10カ国の同盟国というのは、じゃあ一体どこなんでしょうかということなんです。かつて EU、いわゆるヨーロッパ連合がね、まだ10カ国の程度だった頃にね、当時は EC だったじゃないですか。EU じゃなくて EC だったんですけども、この復興ローマ帝国と10カ国の同盟国は、いわゆるそのヨーロッパの連合体じゃないかというふうに言われてたんですよ。で、確かにヨーロッパは、その西ローマ帝国の後継者をね、受賞してきたところだったんですね。このヨーロッパの人たちを、ヨーロッパの国々っていうのは。でも今、EU の構成国はどこもですね、いわゆる他の国への侵略願望がない平和の国ばっかりなんですよ。で、見ていただいたら分かると思うんですよ。EU。EU の国を見ていただくと、なんか他の国を攻めて、なんかをしようとする国って少ないじゃないですか。少ないというか、ほとんどないですよね、ヨーロッパって。なので、この復興ローマの帝国っていうのはむしろですね、西ローマ帝国の後継国から、いわゆる西ローマ帝国滅んだんだけど、その後継者のいる国、後継国からではなく、いわゆる東ローマ帝国の後継国の中から起こってくるということが分かってくるんですね。で、これについては旧約聖書のエゼキエル書が、まあ、紀元前7世紀に書かれてあるんですけれども、旧約聖書のエゼキエル書というのはね、エゼキエル書にね、こういうふうに書いてあるんです。人の子というのはエゼキエルね。人の子よ。メシェクとトバルの大首長であるマゴクの地のゴグに顔を向け、彼に予言して言えっていうふうに書いてあるんです。で、このメシェクというのは何かというと、これモスクワの語源となった言葉なんですよ。モスクワ。で、一方、トバル。この中に書かれるトバルっていうのがあるんですけど、トバルっていうのは、いわゆる旧ソ連の一つだったジョージア、ね、ジョージア、いわゆるグルジアです。グルジアだって多分聞いたことある。あ、まあ、地図にもね、ジョージアって書いてあるんですよ。で、でもグルジアって言ったら多分お分かりかと思うんですけど、グルジアの人のね、ドビリシっていう語源なんですよ。ドバル、トバルっていうのは、ドビリシのね、語源なんですね。で、その大首長っていうのは、いわゆる言語で、ロシっていう言葉なんですよ。だから、人の子エゼキエルよ、メシェクとドバルの大首長ロシ。大首長っていうのがロシなんですね。だから大首長では、言語ではロシっていう言葉なんです。で、ロシっていうのは、いわゆるロシアのことなんです。
だから古代にだあの 70, あの70人訳っていう聖書っていう、いわゆるヘブル語からギリシャ語に訳された旧約聖書っていうのがあるんですけれども、そこでのロシっていうのはいわゆるロシアっていうふうに訳されているんですね。でそのロシアは魔国の地の極とも呼ばれているんですけれども、その国は別の区の中では北の果ての国というふうに呼ばれているんですよ。で聖書って、聖書のね話の中心っていうのは全部イスラエルなんです。 OK、 全部イスラエルが中心なんですよ。でその聖書の中にはイスラエルから見て北の果ての国というふうに書いてあるんです。北の果ての国はイスラエルから見てどこかというとロシアなんです。つまり聖書予言によれば、ロシアはイスラエル国家再建の後の時代にイスラエルに攻め入ろうとするっていうふうに書かれてあるんですね。書かれてあるんですよ。だから多くの国が過ぎて、あなたは終わりの年に一つの国に侵入するというふうに書いてある。その国は、剣の災害から、立ち直り、その民は多くの国々の民の中から集められ、最終廃墟であったイスラエルの山々に住んでいると。その民は、国々の民の中から連れ出され、彼らは皆安心して住んでいる。あなたは嵐のように攻め上り、あなたとあなたの全部隊、それにあなたにつく多くの国々の民は地を覆う雲のようになるというふうに書かれてあるんですよね。このあなた、多くの日が過ぎてあなたは終わりの年に一つの国に侵入するっていうのは、これあなたというのはこれロシアのことを言っています。ね、あなたは北の果てのあなたの国から多くの国々の民を率いてくる。あなたは悪巧みを設け、私の民イスラエルを攻めに上り、終わりの日にあなたは地を覆う雲のようになる。このロシアを中心とする軍隊というのは、いわゆる国家再建後のイスラエル、これを攻撃しようとするっていうんですね。でイスラエルはご存知のように1948年に国家が再建されたんですね。でその後時代のどこかでロシアはイスラエルに攻め入ろうというふうに書いてあるんですね。そして彼らはイスラエル北部の北部の地にメギドの丘、メギドの丘、いわゆるハルマゲドンという場所に集まってですね、イスラエルを攻め落とそうとするんです。しかしこの時に神の罰が下って彼らは滅び去る。それが聖書の予言なんですよ。 OK ですね。はい、ここまで大丈夫ですかね。ついてきてますか。大丈夫そうだね。うん、はい。ね、あ、そうか、あ、なんかあれだね、お、雷が鳴ってるからちょっと電波悪いかもしれないですね。でいわゆる実は聖書の予言によれば、ハルマゲドンの地に集まってくる軍隊はロシア軍だけではないんですよ。でロシアと同盟国を組んだ国々も共にいるんですね。先ほどの、ね、その予言の中にペルシャとクシェとプテも彼ら共におりっていう、まあ、エゼキエル38章かな、ペルシャとクシュとプテも彼らと共により、ね、ペテ、トガルマとそのすべての軍隊、それに多くの国々の民が共にいるって書いてあるんです。でここにいわゆる古代の地名で書かれているんですけれども、このうちペルシャというのは、ペルシャ、この聖書で書かれてあるペルシャというのは今のイランなんです。イランで、イランはいわゆる反イスラエルなんですよ。いわゆる反米の国なんです。反米、アメリカを反対する反米の国家なんですね。でイランはかつては親米国家だったんです。ところが1979年にイスラム革命が起きて政権が倒されたんですね。で一転して強烈な反米になったんですよ。で反米になって反イスラエル国家に変わってしまったんです。 OK、 でイランは以前ですね、以前 それ以降ですね、ロシアとつながりをずっと強めてきたんですよ。で今ってイランっていうのはロシア製の武器をね、買うようになったじゃないですか。で一方日本はアメリカが買うじゃないですか、ね、で一方クシュっていうのはどこかというと、これエチオピアです。でまたプテっていうのはこれリビアです。今のリビアのことね。はい、リビア。OK。クシュというのはエチオピア。プテというのはリビアです。OK。で、リビアもいわゆる反イスラエルです。だから反米国家。アメリカが嫌いな国家ですね。
で昔からもうロシアと非常に深いつながりがある。でさらにロシアと共にいるというペテトガルマ、これは何かというと、ペテトガルマというのはこのペテトガルマというのは何かというと、これトルコです。トルコにはタガーマ州というところがあって、タガーマはトガルマのことです。だから トルコっていうのはずっと親米国家だったじゃないですか。アメリカ大好きなあの国家だったんですけれども、ところが、2019年になってトルコはロシアから最新鋭の武器を調達するようになったんですよ。だからロシアに寝返ったんですよ。でかつていわゆる東ローマ帝国の首都コンスタンチノーブル、いわゆる今のイスタンプールですね。今のイスタンプールね、イスタンプールはもともと昔の東ローマ帝国の首都だったんです、ね、あのコンスタンチノーブルだったんですけど、今はイスタンプールになってます。これはトルコ国内にありますから、最近トルコのね、あのエルドアン大統領っていうのは、我々が本当の東ローマ帝国だというふうに発言してるんですよ。で聖書はまたですね、その他にも多くの国々の民がロシアと共にいる、まあ、ロシアとは言ってないですけど、まあ、いわゆる今の説で言うとロシアと共にいるというふうにしてるんですね。でこの多くの国々の中には中国や北朝鮮も含まれているかもしれない、はい、でなぜかというと、2億の兵を、その使わすというふうに書いてあるんですね。2億の兵って何かというと、今中国って民間も合わせて2億の兵が常にもういつでも出動できるんですよ。2億人の兵がいつでも外に出れるんですよ。いつでも戦争に駆り出されると。2億の兵ちゃんともう見ていただいて分かると思うんですよ。中国のどれくらい兵隊いるかっていうのは2億なんですよ。聖書にも2億って書いてあるんですよ。で不思議な位置ですよね、これって。で、まあ、中国は2億の兵で、北朝鮮も含まれているかもしれないですね。でロシアと中国って以前は仲の悪い時期もあったと思うんですけれども、もう最近では共同のね、あの軍事演習もするようになって、非常にこの軍事的な結びつきっていうのを強めてますよね。つまり軍事力世界第2位のロシアと第3位の中国が手を組んだということなんですよ。非常に強大な勢力をね、築きつつあります。でまた北朝鮮もロシアとか中国と結びきの強い国なので、いわゆる反米、反イスラエル国家なんですよね。だから北朝鮮はイスラエルに敵対する中東のシリアとか、あのイランとかに密かにこう兵器を輸出してるんですよ。いわゆるイラン、リビア、トルコ、中国、北朝鮮、その他の国々がいわゆる復興ローマ帝国であるロシアと共にいる10カ国の同盟国の姿であるように見えるというわけなんですよね。なので彼らはいわゆる聖書予言によれば、終末の時代に悪巧みを設けて心を一つにしてイスラエルを攻め寄せるというふうに言っているわけです。しかし最終的には神から罰が降りて、彼らはイスラエル侵攻の直前で滅ぼされるということなんですね。で、これはね、それらの国に住む人々全てが悪人ということではないんですよ。けれども国として彼らはそのような行動を取っていくということなんですよ。でこのようにその終末の時代に世界を揺るがす帝国っていうのはどこかというとロシアなんです。そして共にいる10カ国とはロシアの同盟国の友好国ということなんですよね。まあだからロシアっていうのは芸術とかね、文学に非常に優れた人をずっと輩出している国なんですけれども、でも国としては昔からね、大国主義じゃないですか。で拡張主義、どんどん広く取っていこう、どんどん領土を侵略して取っていこうということね。だから侵略国家なんですよ、侵略的国家。だからあのソビエト連邦の時代にはね、特にそうなんですけれども、1926年から1941年までは、その15年間というのはもういわゆるその15のね、その不侵略条約とか、あと中立条約、いわゆるつまり平和条約、これを、まあ、周辺諸国の間に結んでいったんですけれども、ところがソ連はその平和条約っていうのをドイツと結んだ時、ドイツと結んだ以外は全部保護したんですよ。全部約束を破ったんですよ。だからロシアを中心とするソ連っていうのは、周辺諸国と平和条約を結んで
相手を安心させておいたところで侵略して占領してしまうというのをずっと繰り返してきた。だから今もそうですよね。今ももうまさに周辺諸国への勢力拡大してるじゃないですか。で2014年ロシアはクリミア半島を一方的に併合しましたよね。で今もうまさに今です。今ウクライナですね。ね、ウクライナ。だからウクライナ危機が起こるとそれに乗じてウクライナにも入ってきましたよね。で非常にこの近年のねその選挙戦の際もですね、盛んにインターネット上にロシアをそのロシアに有利になるような偽情報とか流してね、その欧米の政治これを動かそうというふうに画策してるんだっていうのが結構問題視されてるんですよ。でロシアは中東においても反イスラエル国家のシリアとかあのイラン、こうその後ろ盾となって中東への勢力拡大を、ね、狙っているんですね。特にシリアはイスラエルの 北隣にある国なんですよな、ね、あのちょっとあれ見せましょうか。地図ね、地図で見せるとねすごく分かりやすいんですよね。これ地図、はい、こう、まあ、フィンランドこの辺りは別に必要ないと思う。はい、ここがね、今ここがね、まあ、ちょっと分かりにくいんですが、ここがでイスラエルなんですよね。ここがイスラエルなんですけど、これイスラエルなんですけども、先ほど言った、いわゆる、見てくださいね、イスラエル、このイスラエルのこの北の方に、メギドの地っていう、いわゆるここが週末の戦争が起きる場所なんです。戦争というか、最後が戦争、最終戦争が起こる場所なんですけれども、見ておいてくださいね、イスラエルありますね。これトルコ、これ反イスラエルです。そしてリビア、反イスラエル。イスラエルここですよ。イスラエルここ。トルコ、リビア、あとエチオピアですね、そしてイランですね。そして今ウクライナ攻めようとして、なんでウクライナかというと、要するにここウクライナ攻めて、イランもありますね。ここ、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 もう八方塞がれて全部イラン、イスラエルに向かってるんですよ、みんな。イスラエルを取り囲んでるんですよ、これ全部今。これ地図で見たら分かると思うんですよ。これ全部イスラエルを囲もうとしてるんです、全部これ。囲んで逃げれないようにしてるんですよ。これすごいことなんですよ、これ。そういうことなんですよ。だからこれって、いわゆるこのシリアっていうのも、シリアってありますね。シリアっていうのも、はい、シリア。ここにシリアがあるんですけども、イスラエルの横なんですよね。もうすぐ横なんですよ。すぐ横。すぐ横なんです。だからこの、イスラエルの北隣にある国ですから、で、このシリアっていうのは、いわゆる聖書予言のね、最終戦争の地である、いわゆるメギドの丘、ハルマゲドンっていう場所ですね。ここに接する場所、ここがある場所なんですよ。だから、シリアを制する者は、ハルマゲドンの道を確保する、ということなんです。シリアを制する者は、ハルマゲドンへの道を確保するんですね。だからロシアはこのシリアにも大きな影響力を持つようになったんです。だからロシアでは、実はね、ロシアでは2016年からですね、伝道規制法っていうのが施行されてます。伝道。例えばこういう聖書の話とかっていうのを僕がやるじゃないですか。僕がやると、ロシアでやるとこれ捕まるんですよ。だから伝道規制法っていうのが、施行されてね、これは、いわゆるロシアの、キリスト教会の中では礼拝というのは OK なんだけれども、教会を一歩外に出たら伝道をしてはいけないという法律なんですよ。で、ロシア政府っていうのは国民にいわゆるこの聖書予言を知らせたくない。知らせたくないんです。つまり聖書予言にある、やがてイスラエルに侵攻する北の果ての国っていうのはロシアであることを国民に知らせたくないと思うんですよね。で、またロシアではね、最近プーチン政権に反対する野党指導者の、エレクセイ・ナワリヌイという人が毒殺されかけた事件がありましたね。で、背後にはいわゆるロシア政府の意図があったというふうに見られているんですけれども、実際ナワリヌイさんのね、その回復後もロシアで投獄されたんです。で、健康も全然良くなく、政治的に葬られようとしています。いわゆる終末の世界を揺るがす復興ローマ帝国というのは、いわゆる皆さんね、覚えてくださいね、ロシアなんです。で、ロシアでは最近ですね、大統領経験者がその罪を犯しても生涯にわたって
あれ、あの罪に問われないっていう法律が成立されたんですよ。すごくないですか、ね、もうこれもその一環なんですよね。これもその一環なので、もう本当今、いや、その世界というのは刻々と聖書、もうこれだけじゃないんですよ。これだけじゃないんですけど、もうこれ全部言うと ものすごく時間かかるので、今いや起きてるね、ロシアがついにウクライナでウクライナ、ね、攻めているとか、まあ、ウクライナって関係なくないと思うじゃないですか。ウクライナってユダヤ人ってイスラエル人が何人住んでると思います？4万5千人住んでるんですよ、ウクライナには。つまりあそこはね、あのいわゆるユダヤの人がいっぱい住んでるとこなんですよ、ウクライナの。つまりそこを攻めるっていうことは足掛けというか、もう予兆というかスタートなんですよ。もうそこからスタートなんですよ。だからもう本当今世界っていうのは刻々とね、聖書が予言する終末時代をもう本当そのまんまやってるんですよね。だから世界を揺るがす復興ローマ帝国と10カ国の同盟国も、もうその予兆っていうのも始まってます ね。もう本当にそんなにね、遠くないうちに、非常に明確な姿をとって、世界をね、必ずニュースで 見るようになると思います。そしてこうして人類はやがて最後のね、悪を神の前に積み上げるんですよね。でもそれもいわゆるその世が、ね、世界が改まる時、まあ、すなわち本当の、平和と幸福に満ちた、いわゆるね、千年王国っていうやつですね。だから新しい世界が来る前の、いわゆる古びた世界のね、まあ末期症状みたいなもんです。だから終わりの日に悪が栄えるのは、悪が永遠に滅ぼされるためであるということなんですよね。あの、詩編92章7節にこう書いてあります。悪者どもが青草のように燃えいでいようと、不法を行う者どもが皆栄えようと、それは彼らが永遠に滅ぼされるためです、というふうに聖書で書いてあります。で、私たちは悪の勢力のね、そっちの側につかないように注意をしないといけないということなんですよ。だから神はその終末の時代に復興ローマ帝国が現れた時に、その暴政を神が破滅させることによってご自身の存在を人々に知らせるんですね。だからこれはご自身のいわゆるエゼキエル書38章16節に書かれてある聖なることを諸国民の目の前に表されるという、正しいこと、正義、聖なることの聖なることを私は諸国民の目の前に表される。この聖なるっていうのは聖書の中では単に清いという意味ではないです。これはね、あの今のこの世俗の世界、この世界からいわゆる隔絶した、超越したものであるということなんですね。だから神はその今のこう俗しているこの俗なる世界ですね、俗なる世界から隔離した隔絶した方であるので、罪と悪からも離れて、その結果清いという意味になるということですね。なので基本的に神はこの俗世界のはるか上に座す思考のお方であるので、その方が最終的には復興ローマ帝国とそれに伴う悪の勢力に対してしっかりと裁きを下して決着をつけてくれるということなんですよ。はい。なので、まあ、本当にそのま、そのね、非常になんかこう、心配されると思うんですけれども、最終的には、しっかりと、皆さんは奇跡と思うような方法で、これらの国々っていうのは滅ぼされますけれども、でも、それまでに、しっかりとこの動きを、こう起こるんだよっていうことを覚えていただいたらすごくいいかなと思いますね。はい、はい、プーチンの背後にはサタンがいるっていうことですよね。まあそうなりますよね。はい、そうですね、そうなると思います。はい、はい、この裁きがね、裁きが、ロシアとウクライナの関係、そうね、ロシアとウクライナね、でも本当僕はね、そのロシアがね、ウクライナって言って、ロシアウクライナというキーワード出た時に、え、マジかと思ったんですよね。いや、いきなりイスラエル、ロシアがいきなりイスラエルを攻めるっていうことはまずないでしょうけれども、いきなりウクライナで出た時に、えっと思って、これってめっ
めっちゃちょっともう第一歩だなと思ったんですよね。はい、なのでね、ぜひね、皆さんね、神から離れないでください。本当に別に僕を信じなくてもいいですけど、信じようが信じまいが僕にとって関係ないんですけれども、少なくともそのやっぱり聖書を信じて、聖書の神を信じて、イエス・キリストを信じて、その教会に行けという話ではなく、神を信じて、別にね、日本のように徳を積んで天国に行けるわけじゃないので、ね、いいことをしたからって天国に行けるわけじゃないので、私たちはそのイエス・キリストを信じる、自分の信仰としてね、救い主として信じて、そして神様と関係を取り戻すっていう、個人的な関係でもいいので、それをやっていただいて、しっかりと聖書を読んでいただいて、ちゃんと神様っていうのを信じていただいて、じゃないと、いつ今の時代がどうなるかで、一応この週末はやってきて、この世は改まると言っても、この世は改まるっていうこの形っていうのは、別に戦争が起きないっていう話ではないんですよ。世が改まるっていうのは千年王国がやってくるということなので、千年王国がやってくるっていうことは、私たちはある意味すごい苦しい時代がやってくるんです。週末すごく苦しい時代がやってくる。で、今もすでに始まってますよね。666の数字の獣の数字の印が入っていない人は物の売り買いさえもできないという世界がやってきます。これってもう今まさに今のワクチンのような、そういういわゆる体の中にチップを入れて、そしてその何、お金を返さない世界になってきてますよね。全てデジタルでやってますよね。もうまさになんか聖書言っているそのいろんなその話が本当にもう現実にどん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 なってきてるんですよ。コロナの時からそのデジタル化にされていくというところも聖書に書いてあったし、今そあーと思いながら、いきなりロシアがウクライナに攻めていた時はもうこれさすがにちょっとこのお話をしないといけないなと本当にこう思って、急遽ちょっと今日はちょっと話しないとと思って、はい、だからよろしいですね。その皆さん行いによってね、天国に行けませんからね。イエス・キリストを信じ、自分の神として認めてね、イエス・キリストを信じて、そこじゃないと天国に行けないですから、ね、それを信じることでしっかりと天国に行くことができるので、皆さんがどんな良い行いをしようと、皆さんは罪人ですから、はい、罪人ですから、何をやっても。私もそうでしょ、私もずもうみんなそうなんで、ぜひね、本当にぜひ信じてください。はい、まあ別に信じるかどうか皆さんの勝手なんであれなんですけど、僕は信じてほしいなと思っております。はい、お、急遽されれば天からリアルタイムで地上の状況を見れるのでしょうか。まあ多分そうでしょうね。急遽される、私急遽されるということは、急遽って私たちの肉体を持ったまま急遽されるので、はい、なのできっと見れるんでしょうね。はい、小松さん、戦時に向けて準備しておけることは何かありますか。何せロシア目の前、恐れられそうですよね。はい、まあ、日本が本当に日本の態度がどうなるかですよね。はい、準備しておけることは何か、多分ね、多分ないとは思いますけど、少なくともこう食事食べれるものはなんとなくこう確保しておいた方がいいかもしれないですね。ね、はい、まあでも祈れば大丈夫ですよ。はい、神を信じ、その聖書を信じて、神を信じて、イエス・キリストを信じる方には、人々にはですね、その苦しみはやってこないので、はい、大丈夫です。まあ、戦時に向けて準備をしておくということは何かあるとすれば、常に祈り、聖書を読み、神と個人的な関係を持って、しっかりと信頼してい、くということが、まあ、一番の準備かなとは思います。はい、不安は多々ありますが、祈ることで気持ちを安定を、冷静を保っています。神様はいつもそばにおられます。そうですね。はい。はい、アメリカとか EU はロシアには対抗できないでしょうか。で、あ、ヤキハラさんですね。はい、できないでしょうね。
なぜかというと、非常に弱くなっています。見てください、皆さん、アメリカ。バイデンになってから、なんとも弱い国になっちゃいましたよね。なんとも弱い国になっちゃいました。基本的に EU は戦争しない国なんで、基本的にもう、もう本当は平和の国になっちゃったので、先ほどね、ちょっとお話ししたり、途中からか、あれなんですけれども、いわゆるもう戦争をしようとしない国なんですよ、EU というのは、基本的に。なので、アメリカもすごく弱体化しましたよね。ね、だからトランプさんがいるときはね、まだ良かったんですけどね、もうバイデンさんになったけど、本当、おじいちゃんが、国がそのもろともおじいちゃんになったみたいな、そんな感じ。小松さん、ありがとうございます。神様信じていになります。そうですね、それが一番いいと思います。ということで、ぜひ皆さんですね、なんかね、なんですけれども、皆さんが何を信じるかっていうのは皆さん自由なんで、僕のね、僕が言うことではないんですけれども、ぜひですね、聖書をよく読んでいただいて、本当にもっといっぱい書いてあるんですよ。もっといっぱい書いてあるんですけれども、説明するとすごく長くなっちゃうんで、ぜひぜひ。本当にロシアがウクライナにね、これから戦争、実際に戦争するかどうかは、ちょっと本当それはもう預言者じゃないので分かんないんですけれども、少なくとも皆さん地図を見渡していただいて分かるように、トルコ、イランとか、エチオピア、そして、リビア、ね、この辺りっていうのは全部こう囲んでますから、今、イスラエルを囲んでますから、もう、せーのドンで行ったら、もうこれ全部ブワッとこう集まるわけですね。で、中国も集まるわけですね。で、中国の2億の兵、聖書にも2億の兵って書いてあるんで、なんともすごい不思議な一致でございますけれども、ぜひぜひ、そんなことを気をつけながらですね、皆さん、ぜひね、生活の方を送っていってください。レミさん、少しお疲れのようですが、大丈夫？大丈夫です、大丈夫です。ありがとうございます。ちょっとカラオケ歌いすぎて、カラオケかいみたいな。カラオケちょっと歌いすぎて声があまり出ないから、ちょっと、口を張り上げて、こう、喋らないといけないんで。それです。それです。なんかもう、最近はね、もう妻とのカラオケ大会を、カラオケ戦争をしておりますので、もうどうしても超えない95点の壁があるんですよ、僕には。90点は絶対出すんです。93とか4を出すんですけど、95点が出せない。誰か教えてください。95点の壁を越える方法を。なんて関係ない話をしております。ということで、皆さんありがとうございます。1時間となりました。ぜひね、週末ではこんな動きになっていくよということで、もう本当、聖書は今までその通りに予言がそのまま来ているので、ぜひね、そのまま、起こると私は、思っております。マキさん、何を歌うんですか？ 何でも歌いますよ。でも最近の曲ばっかりですね。最近の曲。なんだろう。米津玄師とかね。米津玄師とか。米津玄師結構、有利ですね。米津さんが多いかな、歌うのはね。声に合ってるんですよね、自分の。何を言ってんだか、こんなところで。カラオケ戦争。80点しか、80点。そうなんですね。カラオケ。なんかみんなカラオケ大会でもしますか、今度ね。ね、今度ね、なんか東京行った時に カラオケ大会みたいな。みんなで集まろうぜ、カラオケ大会みたいな。聖書の話をマイクで喋った後にカラオケ大会みたいな。という感じで、堀場さん聞いてみたい。自慢できるようなあれではないんですけれども。米津100点。いや、絶対無理です。あれは。ワクチンと景況関係ありませんよね。ワクチンと景況関係ないと思うんですけど、でもワクチンの始まりだと思うのでね。ハンセンさん、ありがとうございます。
これリアルタイムで、ありがとうございます、ありがとうございました、はい、本当にね、今、少しね、いろいろお疲れだと思うんですけれども、はい、少しちょっとね、リラックスできる時間を、このライブで、ね、受け取っていただいたら幸いです。はい、ヨネイさん難しいが、そう、だと声に当てると思うんですよ、って言ったら単に。はい。はい、ロシア、そうですね、ロシアの動向をチェックしておいてください、ぜひですね。はい。はい、じゃあ皆さんありがとうございました。1時間となりました。皆さんまたね、大事な、ね、時間ありがとうございます。あ、上地さん、お久しぶりですね。はい、九州も、あ、そうなんですか。僕、来週福岡ですよ。来週福岡でショーでございます。はい。ぜひまたお会いしたいです。はい。じゃあ皆さん、今日はありがとうございました。じゃあまたね、次回のそのライブでまた、いろんなお話ししていきたいと思います。はい、では皆さん、ありがとうございました。お疲れ様でした。はい、失礼いたします。ありがとうございます。おやすみなさい。ありがとうございました。